私今日は何を作るかというとですね、秘密です。はい、あの秘密ですけど、あの徐々に、まあ徐々にっていうか結構もう分かると思うんですよね。でちなみに今日僕、今日のために今日はですね、なんと下ごしらえをもうすでにしてきてあります。これ下ごしらえをしないとちょっとダメな料理だと思うんで、多分ね、作ったことはないっす、作ったことはないですけど、多分これでいけんじゃねっていう、多分ね、はい、あの相変わらずレシピも何も見てません、相変わらずレシピも何も見てませんけど、作れんじゃねっつって、これ汚ね、汚ね、これ汚ね、これだ、これ汚ねな、これグロ画像、グロ映像をお届けいたしましたけどもですね、まあまあ、いいじゃないかと、はい、やっていこうじゃないかと、もう炭作りほぼほぼ済んでおります。はい、炭作りはねほぼほぼ、ほこりがね、カスが飛ぶな、多い。もう炭作りのプロになりつつあるんですよ、僕。さて、さてさてですよ、まず今日は2品作りたいなということで、まず1品目作っていきましょう。これ今日のメインディッシュなんで、こちらね、こちら今日のメインディッシュです。もうほぼゲロです。はい、っていうね、ほぼゲロから、はい、山でそんなものを作る人見たことないシリーズのものを今日作っていきますけども、はい、まずこちら豚のスライスと、こちらに使うのは、とろけるスライスチーズ、前回使ったやつですね。はい、でこちら、もうこれでもう簡単に分かるでしょ、これは大葉です。はい、もうこれも簡単です。これも包丁どこや、包丁さんもねゲットいたしましたけれども、はい、こちらですね、はい、豚肉とチーズと大葉、これもう簡単っす、こんなもんもう皆さんが作ったことある、主婦の方だったら一度は作ったことのある簡単料理。はい、こちらね、これなんか俺すげえ食いたくて、っていうか大葉が食いたくてさ、はい、大葉が食いたくて、で、あのこちらご用意させていただきましたけれどもですね、はい、手は綺麗です、すごい綺麗です。で、まあ最悪綺麗じゃなかったとしても、あ、もう僕が食うもんなんでね、どうでもいいかなっていうところですよね。はい、まず大葉、はい、大葉ね、はい、大葉、草です、こちら、はい、こちらね、このなんか切ったね、これ洗わなくて大丈夫、もう知らねえよ、もうどうでもええわ。これね、大葉の茎の部分をちょっとこう邪魔なんでね、切ってね、はい、あ、ここにゴミ袋あるんで、この真下に、はい、でもうこんなもんはですね、もういいっす、もうめんどくさいんで、はい、豚肉を広げます。はい、豚肉広げて、何枚入ってんだこれ、汚ねえなこれ、これ豚肉を広げまして、はい、こちらね、こうですかね、こうして、はい、豚肉、大葉、僕大葉大好きなんでね、はい、大葉をしょいしょいと、こう適当に並べまして、とろけるチーズ、はい、こちらね、チーズさんをドーン、ドーン、ドーン、適当で、こんなもん、はい、こんなもん適当でいいんだね、はい、おお、ドーンドーンドーンってやって、はい、
くるくるくる、簡単にくるくるくる、これ火が中に通るのか不安ですが大丈夫です。知ったこっちゃありません。こちらね、すげえ長い串しかなかったんで、すげえ長い串ドーン。これもこれこれこれ、あ、もうめんどくせえからこうしとこう。あ、そうか、賢い。はい、ドーン、はい、ドーン、はい、豚肉、ダブル豚肉ということでね、はい、こちらやっていきますけど、はい、大場さん、はい、大場さんがこちらに入りまして、この向きですね、この向きがいいですね、なんとなくね、はい、大場さんと、はい、大場さん2枚、はい、チーズ、ドーン。まあこれもうこいつ作るの飽きてきた、はい、ね、ドーンドーンっていうね、こいつの隣がちょっと悪い、ね、こうしてどうしよう、はいはいはい、で、はい、ドドドドドドド、はい、ドドドドドン、はい、豚巻き、はい、豚巻き2つ目完了、はい、これをドーンと刺してね、はい、2串目、はい、豚さん、はい、やばい、盲点だった。はい、豚肉さん、はい、どうも、串焼きってほどではないんですけど、なんかもっとすげえ、俺の中ではすげえ、大葉めっちゃ多い、やばい、大葉が使い切れねえ、これじゃあ、あと2ロール作れるのか、やばい、まあいいや、知ったこっちゃねえ、どんどん、これこのまま置きやがる、ドンドン、はい、ドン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 、はい、ドドグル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 ドン、はい、ドン、はい、はい、テンションだけでお送りしております。はい、出来上がりました。これは後で焼きます。はい、下ごしらえ一つ目完了、はい、ということで、はい、次、もうこれで、これを出した瞬間に多分何を作るかが分かってしまうかもしれないです。すいません、出します。こちら、デレデレデレデデーン、ドン。もうこれで何を作るか、大体もうこれでこのね、もうすでに下ごしらえしてあるこのゲロと、僕やりましたけど、この下ごしらえしましたけども、はい、こいつとこいつでもう何を作るか、大体察しのいい人はもう分かってるんじゃないかなと、はい、ということでございます。はい、これは本当洗いたいですけど、まあそういうものがないんでね、あのいいです、このまま行きます、はい、行きますけど、ここの手食べられるの食べられないの、なんとなく自分的にあれなんだ、どのぐらいなんだろう、このぐらいでいいのかな、このぐらいかな、このまあいいか、このぐらいで、こいつなんて火通せばすぐすげえ細かくなっちゃうでしょ、多分すげえ少なくなっちゃうでしょ、火通せば、知らねえけど結構な量だけどね、結構な量あるな、マジ、まあ知らねえ、あーやべえ、めっちゃ短かった、はい、
このぐらいでいいのかね。作ったことある人いる？このぐらいでいいの？知らんけど。くせ。はい。ということでね。まあおそらく結構な量になるんではないかなと。私ちょっとビビっております。はい。次こちら玉ねぎさん。この包丁切れ味がゴミだな。マジで。ああ。しくった。よし。はい。ということでね。なんで俺まあいいか。よし。はい。うわ。僕このねネギのね玉ねぎのね芯の部分がね本当に嫌いなの。これこの気持ち分かる人います？この芯の部分マジで嫌。玉ねぎの芯のところ。よし、もう一皮剥きたいなと。あ、二皮ぐらいいったな。玉ねぎさん、玉ねぎ選びをミスりましたけど。はい、それでは玉ねぎさんの切れ味のゴミのやつだよな、これは。こいつでくり抜こう。玉ねぎのマジ芯の部分マジ無理。なんとか取れねえのかな、お前。ここまでやれば、あー、いけた。いけたいけた。この芯の部分マジで無理なんでごめんなさい、玉ねぎさん。芯のところさよなら。よし、ここも、こっち側はここかな。こいつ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 マジ無理。こいつがこのここマジ無理なんすよ、これ。このニンニクみてえなやつ、これ最高に嫌いなんで。あ、お、外れてくれた、勝手に。あ、でもこれ食えそうだな。これは大丈夫そうだな。これ大丈夫そう。ここだけ。よし。よし。ドーン。で、どのぐらいにすればいいんだ。あ、なんでこんなに細く切ってしまったんだ、僕は。よし。玉ねぎさん、さよなら。さよなら、玉ねぎ坊主。いや、これ結構な量だな。え、結構なアタオカな量だな、これ。あ、玉ねぎもここのパス、ブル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 。よし、これでもう俺下ごしらえ終わりだ。終わった。どうしよう、暇になっちゃったちょっとまだご飯が温まらないと全然意味がないんで。これなんか100均で売ってた丸型アルミタイプスポンジケーキ型ということでね、これ火にかけてもいい、あのアルミのやつなんで、はい、こちらにね火にかけていいアルミのやつを一つ取り出します。はい、でこいつに先ほどの大葉とチーズが巻かれているこの紙ってぴったりじゃね？これ見て、これぴったりなんだけど。これアルミホイル？あれして、いや、これねえ、こいつにまあ、かぶす。あ、ちょちょちょ、もうあっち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 、大丈夫。これにこうして、あ、ちょちょちょ、すげえな。え、俺マジ山料理極めつつあんな。これアルミホイルをこう巻いてあげて、どう？
ジュージュー言ってるの聞こえる？めっちゃもうこれうまそうじゃん。でタバコとライターマジ消えた。どこ行ったんや俺のタバコとライター。マジでジュージュー言ってるの聞こえる？これこれ箸、箸、今度はいろんなもの忘れてるな。箸どこ？ここだよ。どこどこどこ？ここだってば。え、どこだよ？あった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 。はい、お箸ゲット。はい。これでこの中身をどうなのかちょっとチェックしたいんですけどね。危ない危ない。わあわあ、もうもう、あ、もういい感じで、あ、いい感じかな。こいつで押さえながら、よし、おお、これ見えるかな。うまそう、うまそう、うまそうなんだが、ここまで火を入れといて、多分次のメインの料理が結構時間がかかると思うんで、後でまたこれこいつ食う直前に火入れしよう。なるほどね。これやっぱホイルがないとダメなんだな。あたたたたた、ホイル一回さよなら。新しいホイル、これうま、え、匂いがめっちゃいい。あちゃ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 、熱いなバカ野郎。おお、やばい、コンロの方が消えた。やばい、これ大変なことになりそう。やばい、ちょっと大惨事だ。これこれ一回外そう。一回外す。はい。で外してこいつをかけて。というかしまってます。今忙しい。今すげえ忙しい。やばい。こっちのご飯の方の火が消えた。よし。おい。助かった。で、もうメインの方の料理行きましょう。こいつのホイルで。こいつ、さてさて、ここからでございます。フライパンを火にかけていきます。このさ、このサイズ感、このサイズ感すごいな。ちょっとこれフライパンが温まったかどうかチェックする用の水を、はい、よし。佐藤のご飯温まってきてる。大丈夫？さて、ここからがメインの調理となりますが、ごま油使っていきます今日は。で、こちらがすでに下ごしらえしてあります。この中に入っている調味料はコチュジャン、生ニンニク、おろしニンニク、おろし生
何入れたっけ俺。生ニンニクとおろし生姜と、テレビで見るな、生ニンニクとおろし生姜とコチュジャンと白ごまと、あと何入れたっけ俺、あと酒、酒、お酒、料理酒とブラックペッパーが入っている謎のこの汚れんやつです。これただこれ本当につける段階でコチュジャン入れていいのかなと思いながら、あの僕はわからないんですけど、はい、入れてみました。うまいかどうかは出来上がってからじゃないと分かりません。くっせっ、くっせっ、なんか味噌ラーメンみたいな匂いするわ。さあこのこいつをぶち込んでいきます。頼む、おいしくなーあれ、うえー、汚ねえな、これシンプルに汚ねえな、これ本当に大丈夫か、俺はこれで良かったのか。いやただ匂い自体はめちゃめちゃうまそうっすよ、匂い自体はめちゃめちゃうまそうっす。そこの方によし、はい、こんな感じ。汚ね、汚ねえなこれマジで、火が、あ、やべえ、ごま油敷くの忘れてた。あ、はいっか。はい、これが男の料理でございます。はい、なんだこれ、ゾンビみてえ。これちなみに何か分かりました、このなんか変なゾンビみたいな物体、汚い物体、これ皆さん何か分かったんですか。結局これはゾンビ味、分からんまま、ガチこのゾンビだよ、なんか塩辛みたいじゃない、この段階だと塩から。あ、もうでも色変わってきてる。少しずつ。これ本当はですね、豚さんで多分やるもんなんですけど、多分だよ。これ牛さんなんで、普通は豚さんだと思うんです。もうこれ牛さんで今日は。なんかそういえばなんか。今あれ流行ってますね、ペヤングのなんか激辛、うん、ペヤングの激辛がやたら流行ってますけど、激辛のさらに上、うん、なんかあんなもん食いたかねえよな。あんなもん何が、あんなもん食ってどうすんだろう、絶対辛いじゃん、嫌だよ、あんな食べたくない。え、これもうこの時点で匂いはうまそうなんだよな、配信で絶対嫌だよ、食べたくないよ辛いの、だって美味しくないの分かっていながら食べなきゃいけないっていうさ、地獄じゃん。俺の料理毎回クソうまいからね、今のところ白い玉、あ、これうずらの卵、うん、これうずらの卵、俺うずら好きなんで、普通多分この料理にはうずらの卵入ってないんですけど、あの入れたらうまいだろうなと思って入れました、うん、僕何でもかんでもうずら入れたがるんで。あ、ちょっとジュージュー言ってきたかな、ちょっと火力がな、火力がクソだな。いやでも言っとくけど、俺今のところマジでまずいもん一回も作ってないから、まずいものはまだ一度もご紹介してないですけど、あ、匂いがそれっぽい、もう匂いそれっぽくなってきた、うわー
あ、ヒントね。これで分かったっしょ。これ何作ってるか。これです。はい。今のがヒントですね。韓国料理じゃないですよ。はい。僕がすき焼き、こんなすき焼きあるか。こんな謎のすき焼きあるか。ふざけんな。うん、さあ、まだ答え出てないの？だからこれだっつってんの、形。形なんかこれだよ、これ。この形でわかるっしょ、ほら。この形で。で、他の材料これよ。他の材料これよ。玉ねぎとニラともう一つあるけど。これでも火をたくさん入れないとね。うん。いやもうダメだ、お前たちは。お前たちはダメだ、マジで。まだわからんやつがいるんかい。まだわからんのかや。あ？よし。火をがっつり通さないとこれ危ないからな。まあ確かに山でこんなもん作るやつおらんからな。うん、山でこんなもん作ってるやつ見たことないから。確かに分からなくても仕方がないから。予想だにしない山でそんなもん作りますっていう料理を今作ってるんで、火力がまだマシになってきた。うん、結局分かったの。タレの色がこんな色じゃないけどね。やっぱコチュジャン違かったかな。俺コチュジャンじゃなかったかな、入れるもの。絶対コチュジャンじゃない。本当だったらで、このね、こいつらにね、本当だったら片栗粉かなんか、うん、マジでわからないやつおるの？ガチで言ってんの？嘘でしょ？ガチで分かってないの？適当なこと言ってるんじゃなくて？マジ？お前たち。でここに、まあ今のところね、コチュジャンとかだから確かに分からなくてもしょうがないっちゃしょうがないんだけど、はい、こちらパンダブランドオイスターソース、ここじゃなくね。まあいいか、このタイミングで入れていいか。うわー、入れすぎた？もしかして入れすぎたやつ。まあいいか。よいしょ。はい、ああそれっぽい匂いになってきた。マジで多分これで合ってる。ある程度火入ったのかな、こいつらには。こいつらにある程度火は入ったっぽいな。でこいつは火つきよんの？あ、ついとんの？ついとんの？え、わかった。もつ、煮、いや、煮込んどらんやん。全然煮込んでねえ。え、てかもうできちゃう、これ。このこいつらに火が通りさえすれば、多分もう割とすぐできちゃうんじゃないかな。はい。ちょっとこいつら、食感の変化をつけたいんで、半分だけ入れます。半分玉ねぎ。全然多分、これじゃ味薄いだろ。これじゃ多分味薄いんだろうな。てかもう入れちまえ。わかんねえ。どのタイミングかわかんねえから、もういいや、入れちまえ。知らねえ。めんどくさくなった。急に。急激に訪れる俺のめんどくさがりのやつ。どのタイミングか知らねえけど。急に訪れる俺のめんどくさがりおじ。はい。え、これこんなんでええの？嘘でしょ。水気足りなくね？え、普通はどうすんだろう。やばい、ピンチ。絶対違う。これ水の量が明らか少ないもん。水気が、玉ねぎからそんなに水気出てこないでしょ、だって多分。え、
これ絶対違う。あ、俺初めて俺ミス料理ぶっかますかも。ちょっと待って、こいつを落ち着けるためには、こいつらをうまいこと処理するためには、こいついっとくか。料理酒、知らんけどね、知らんよ俺は。これで合ってるのかは。いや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 、これ絶対違う。これ絶対レシピ見た方が良かった。こんなもん、うわーしくじった、これやっちゃった。で玉ねぎもっとあと一つぐらいあってもよかった。これ絶対しくった俺。初だ、初ミス料理だ多分。このままいったら、あれあれあれ、意外と水気出てきたな。あれ大丈夫そうだな。お、もしかしたら。でもこれ今多分この量だったら多分絶対味が薄い。もう分かんないからいいや、今もう入れちゃえ。もやし19円でした。これ、こちらのもやし19円のもやし、これ一袋無理でしょ。てかフライパン的に無理じゃない？大丈夫？てかこの量一人で食う量じゃなくない？大丈夫マジ？よし、オッケー。え、ガチ？これガチ？嘘でしょ？この量半端ないんだけど。いや、これ絶対味薄い、これ絶対味薄い。こんだけ野菜入ってて結構濃いめにしたつもりだったけど、あ、これじゃ絶対薄いわ。え、で結局分かった？これ分かった？何作ってるか。結局これ一回蓋して蒸す、これ一回蓋して蒸す。ちょっとワンちゃん、うん、あ、やっと分かった、やっと分かったね。うん、よかった。みんないつまで経っても分からなかったら俺どうしようって思った。俺絶対こいつだな、こいつとオイスターソース、オイスターソースとこの量だったら。またこのオイスターソースのこのカス、カス垂れてくるやつつきたいな。オイスターソースもうちょいいっとくか。オイスターソースでしょ。オイスターソース、うわちょっと待って、山でレバニラ作るやつおらんやろマジで。オイスターソースいったでしょこれで。んでオイコチュジャンもいかないと多分これじゃ絶対。あ、オイ生ニンニクもいっとくか。オイ生ニンニクね、はい、オイ生ニンニクで、追いコチュジャンしたいんだよね。あーやばい、もうこれ。じゃあ今日は白、今日は白にします。はい、白スプーン、コチュジャンかな。甜麺醤買ってくればだったの。でも甜麺醤甘くなっちゃうからな。追いコチュジャン、うん、追いコチュして。あ、もうコチュジャン使いすぎてもうねえわ。コチュジャン、たった4回の料理配信でコチュジャン、これ量多いな。絶対バカだ。このぐらいでよし。たった4回の料理配信でコチュジャンなくなるわそろそろ。マジでコチュジャン使いすぎじゃない？コチオジだ、コチオジ。でも俺韓国料理基本嫌いだから、ね、コチュジャン以外の韓国料理は嫌い基本。
よし、追いこちゅして追いこちゅして、でもこれ多分野菜がしなしなになるから結構いい量なんじゃないの、適量ぐらいじゃないの、ちょうどいいぐらいの。これやば、混ざらねえ、やばい、料理酒で溶いときゃよかった、料理酒で溶いて入れりゃよかった、しくったな、完全雑なやり方した、完全雑だった今これ、完全に料理酒で溶いてあれすればよかった、玉ねぎさんでこそぎ取ろう、もったいないから、はい、玉ねぎさんで、いやこれやっぱ蒸した方がいいな、蓋つけて、はい、蓋つけて蒸さないとダメだなこれ、いやフライパン一杯のレバニラ俺一人で食うの、ガチで言ってる、やばいなこれ、これちょっとやばい、よし蒸す決定、お前は今から俺に蒸されるんだ、分かったかバカ野郎、よしお前は蒸す、はい、こいつをエスケープできる場所、はい、ここにしよう、よし、お前は今から俺に蒸される運命だ、さよなら、よし、ちょっと蒸すわ一旦、あ、ごま油、はい、問題は今日ご飯が、ご飯がきついな、うん、今日ホイップなし、だって量がやばい、量多い多いとは思ってたけどこんな量になるとは思わなかった、うん、多いだろうなとは思ってたんだけど、うん、思ってたよりも多かった、こちら私の調味料バッグなんですけど、調味料バッグからちょっとですね足しておきますか、粗挽きブラックペッパーと、粗挽きのブラックペッパーを、はい、足して、粗挽きのブラックペッパーですね、で、ガーリック、ローストガーリック、これローストガーリック蓋ついてない方だからやばい、ローストガーリック、はい、という感じです、で、あと白ごまも入れとくか、いりごまでございます、いりごま、ごま好きなんでごまたっぷり入れてきます、はい、以上蒸す、よし、これであとは待ってた、木べらいらなかった、これゲロ、もう蒸してる、火力が弱すぎるから蒸しとるわ、よし、いい感じじゃん、もうご飯良くない、もうこれダメかな、全然ダメっぽいな、あ、でもそんなこともねえか、ご飯ができたらもう何でもありなんだけどな、もうこれできたくね、なんかもう出来上がってるっぽくね、うわ、あー、これで汁気を飛ばしたいんだよな、火力がそこまでねえな、うん、ちょっと味見タイムかな、一旦これで味を整えていかないと、味見タイム参ります、味見タイム、ちょっとこのレバー行くの怖えな、
なんかレバー行くの怖いけど行っときます。味見タイム、レバーいただきます。どうしよう、どうしよう。今めちゃめちゃうまいのよ。でもちょっと味薄いのね。味ちょい薄なんよ。でも今これ汁気を飛ばすまで煮詰めるから、要はもうレバニラ煮になるけど、もうレバニラ煮になってしまうけど、これねまだ汁気がこんなにあるのよ。わかる？わかるかな？見えるかな？見えねえか。だからこの汁気を飛ばして煮詰めていくことによって辛くなるじゃん。だからここで止めといた方がいいのか、もうちょい追いでいった方がいいのか、すげえ悩むんだよね。いやうまいんだけどちょっと味薄いんだよ。ニラ行くわ。いただきます。うまっ。うまっ。うずらの卵もいってくわ。最高かよ。いやめちゃめちゃうまいよ。めちゃめちゃうまいんだけど難いとこだな。味ちょっと足したいな。でも煮詰まりそうだな。止めとくか。入れるとしたら何の味が足りねえ？入れるとしたらなんだ？入れるとしたらなんだなんだ？入れるとしたらこれもうダメだ。これつけたら。入れるとしたらなんだろうな。オイスターソースです。ああ醤油ね。醤油がねえんだよな。あると思ってさ、あると思ってたらなかったんだよね。俺持ってると思ってたら。オイスターでいくわ。オイスターで、オイスターソース、はい、オイスターソースとこいつにしよう。クレイジーガーリックを突っ込んでみます。ちょっとクレイジーガーリック、よし、うい、クレイジーガーリック正解かも。香りがまたちょっと新しい香りになったな。いやもうちょっと煮詰めたいんだよな。煮詰めるっていう言葉がワードがおかしいけど、レバニラ炒め作ってるのに。いやちょっとこれもうちょっと火力がしょうもねえ。やっぱ安い炭は安い炭だな、マジで。安い炭は安い炭なりだな、やっぱり。高い理由はあるんだね、ちゃんとね。ちゃんと高いものには高い理由があるわ。よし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 。いやでもあんまり煮すぎるとな、ちょっと今度野菜の食感が消えちゃうんだよな。もったいないんだよ。火力がしょうもないわ。そうか、調味料足したんだ。調味料足してから味見してねえわ。ちょっとレバニラともやしと玉ねぎいくわ。うまっ。
よし、これはできた。さて、さてこいつと場所替えをします。こいつドーン。よし、その間にあれをしておこう。もうご飯いいだろ多分。よし、あ、ご飯 OK。 ちょっとこれご飯 OK だから、ここに入れとこう。先に持っちゃうと冷めちゃう。これがね、ちょっとね、外料理のね、難点なんですよ。外料理の一つ難点といえばですね、あれなんですよ、あの冷めちゃうんですよね。今日ご飯3つです。だから 600g ですね。今日は 600g ご飯。こいつ油分一切だけど大丈夫。うわー、うわ、超うまそうだけどな。これひっくり返したい。炭ばさみでいいや。あ、こいつ、あ、こいつ持ってる。すごい。うわ、うわ、うわ、おい。あ、ちゃちゃちゃ。おい、おい、おい、あ、ちゃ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 。おい、あ、チーズが、頑張れ豚肉。これ牛肉にすればよかった。そしたら半生でも食えた。よし、あ、こいつのソース作りをしておこう。忘れてた、こいつのソース作り。こいつのソース作りはですね、今日はこっちが中華なんで、もう片方はですね、中華で揃えるのは中華っぽい味嫌なんで、こちらもうソースはお手軽に、こちらのメインはケチャップで味付けしていきたいなと、はい、思っております。こちらすげえシンプルなもので、シンプルイズベストオブザイヤー受賞。いや、でもな、これにしよう。キューピー粗挽きマスタード、はい、こちらをね、これまだ使ってないから、あ、やっぱりそうですね。キューピー粗挽きマスタードに、いやー、醤油、マジで醤油が俺あると思ってたんだけどな、なかったか。あたおかだな俺。マスタードとケチャップ、それにこちらマヨネーズ。めちゃめちゃ簡単で、これは仕上げたいと思います。マヨネーズ、はい、できました。で、クレイジーガーリック、はい、 OK、 できた。で、こいつを今日は緑スプーンで混ぜていきます。すげえ簡単です。はい、こんなんで完璧です。絶対に合わない、これじゃ絶対に味が合わない、これじゃ絶対に味が合わないけど、忘れた僕が悪いんです。我慢してこれで食べます。出来上がり、ででん、はい、
お、見て、チーズが、中のチーズがとろけております。豚しそチーズ完成かな。はい、それでは盛り付けてまいります。はい、あ、豚しそチーズが映らなくなっちゃった。豚しそチーズこちらね、はい、豚しそチーズ本日ね、ご飯を盛り付けていきます。よし、佐藤のご飯銀シャリということでね。おお、いいんじゃない、完璧じゃん、出来上がってるじゃん。ご飯一つ目、ドーンドーンドーン。あ、今日今までで一番ちゃんと火が通ってるというか、いい感じに焼けてるんじゃないですかね。うんうん、いや、やっとお昼ご飯だ俺。やっとお昼ご飯おじ。はい、完璧、ピカピカ。よいしょ、次のご飯。あ、違う違う違う、熱っ、バカ。よし、よし、えい、よいしょ、多分そうまく取れる。よし、取れる取れる、いいねいいね。よし、あん、うん、うまい、ピカピカー。あちゃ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 、はい、3パック目、よいしょ、ドン、よいしょ、よし、うん、パーフェクト。はい、こちらご飯 600g、 ドンと、レバニラ炒め盛り付けていきます。うわー、ちょっとしなしなになりすぎちゃったな。うわわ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 わ、レバニラ炒め完成。やばい、じゃあすいません、いただきます。うわー、レバニラ炒め定食だわこれ。うん、うまっ。え、マジで、マジで言ってるこれ。え、クソうまいんだけど、レバニラ炒め。うん、これガチでうまいわ。これが、こいつが、こいつ、こいつバイバイした、こいつバイバイして、こいつをもう火から外さないと多分地獄だ、焦げちゃう。よし、あ、そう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 、触れる。見て、しそ豚のしそチーズ巻き、串抜こ。これのソースだけちょっと心残りやな。これのソースちゃんとやればよかった。串抜いた、いえいえ、
ちょっとこっちも食べてみよう。うわー、ちょっと赤いか、ちょっと赤いか、ちょっと赤いな、これちょっと赤いな、ちょっともう一回かけるわ。すいません、完成してませんでした。こっち食べてます。いただきます。うん、うまっ。これ余裕で店行けるわ、うん、俺お店出せる、もはやお店出せる域到達した俺、完全に。あ、これこっちは火通ってる。この豚さん、豚チーズ、シソチーズ巻き、このままいただきます。あ、バチクソうめえでやんの。いやでもこれ完全にね、醤油とおろしだね。醤油とおろしで食いたかった。一応先ほどのお手製ソースをつけて。ごめんなさい、全言撤回させてください。このお手軽ソースめちゃくちゃうまい。マジ？あったあったあった、え、これバリうまいやん。うん、ま、うまっ。うん、やばい、おろしよりもこっちの方が絶対うまい、これ。うん、うまっ、やばい、うますぎた。うん、うますぎてごめんなさい。あ、うまい、普通に本当に。うん、んで味付けもちょうどよかったわ。うん、うずらの卵、うわあ、ジーザス。うん、っていうかレバニラってこんな簡単に作れるんだね、うん、めちゃめちゃ、うん、うまっ。玉ねぎのシャキシャキ感も残っとるし、もやしの、うん、こりゃうまい。
うーん、この豚肉チーズのいい香り。ででん、ピンと合わない。うん、まだ多分普通の中華料理屋の2杯分ぐらい多分レバニラ残ってる。うん、うん、見てチーズがとろーり、最高かよ。あ、まだ残ってた、こっちに。ちょっと噛んだところで申し訳ないけど、うん、うん、あ、俺料理うまいな。ただまだこのこっちはこっちはマジで店でも出せる。こっちは店で出てきてもいいなって感じ。でもレバニラの方はなんか物足りない、なんかワンパン足りなくないお前っていう、なんか一つ調味料足りなくないって感じ。なんだろうね、何が足りないんだろう。何が足りないんだこれは。うん、ご飯完食。うん、ちょっとこのレバニラはね、オイスター入れた。うん、甜麺醤じゃない、甜麺醤だと甘くなっちゃうかなと思って、だからオイスターにした。うん、うん、コチュジャンにした。うん、甜麺醤じゃなくてコチュジャン入れた。うん、なんだろう、何かあと一歩。いや、めちゃめちゃうまいよ。酒入ってる。なんだと思う？あとなんか一歩、あと一個あったらもう100点。今これ90点ぐらい、90点のレバニラ。あと一個何かがあれば100点のレバニラになる。うん、あー、なんだろう、鶏ガラスープ。ああ、そっち？レシピ見たら分かんない。どうなんだろう、うん、どうなんだろう。これ何が、ごま油入ってる、ごま油入ってる、ごま油ばっちり入っとるし、で、なんなら白ごまも入れてある、ダイレクトに。うん、なんだろう、
煮詰まり方かな。やっぱ火力か。うん、俺もそう思った今。火力不足だな、多分。うん。あ、味噌ね。味噌か。なるほどね。味噌。味噌か、うん、あるかもしれない可能性としては、でもウェイパーやめろ。まあでもそうね、90点は取ってる。うん、90点のレバニラではある。うん、あと10点だな多分。だからこの汁気を見ても分かる通り煮詰められないのよ。煮詰めるっていうか、あの水気を飛ばせるぐらいの火力がないのよ。だから次回もしレバニラリベンジするときは、あの炭もちょっと、あのいい炭使うわ。うん、今回カスみたいな炭ばっかだったから、うん、最後のあの箱の最後の方でさ、なんかちっちゃいカスみたいな炭しかなくって、うん、見て最後の一個、ちょっと熱いから置いとこう。絶対熱い。いやーでもこれうまかったな。うん、あレバー炒めなかった、あの片栗粉やんなかった、めんどくせえから。うん、いやレバー自体の味はいい、多分火力だ。うん、豚巻き、これめちゃくちゃうまいわ。この豚巻き、ちょっとこれマジで、これあのいつもさ、あのおつまみとかあるじゃん。うん、おつまみでさベーコン食ってたりするじゃん。その代わりにこっちの方がいい、絶対うまい、マジで、うん、マジでうまい。うん、んで多分火力があればここまであの濃い味にしなくていいかなと思う。うん、マジでちょっと濃い味にしたからさ、俺ご飯と合うように。うん、レバニラうまかった。これ最後の一口。うん、
わあ、うまかった。うん。ああ、最高だった。ごちそうさまでした。